芸を磨くならスニーカーを磨け。どうもバスケットマンです。そんな中にはIn your face。はい、ということで今日もやっていきましょう。今日も始まりましたバスケットマンのスニーカーと NBA ということですね、噂のあいつをゲットしたので紹介していきたいと思います。いってみましょう。レッツティップオフということで、今日紹介するスニーカーこちら。はい、もう箱でね、分かっちゃうと思うんですけども、最近なんかね、このね、なんていうのかね、このセパレート的な箱、普通のジョーダンじゃなくて、なんかこの分かれてる箱がちょっと最近ジョーダン出してますけども、ダンクとかもね、紫な箱だになったりとかして、ちょっとずつなんか変わってんのかなって感じはしますけどね。早速、開けてみたいと思います。よいしょ。よいしょ。いや、いいですね。開ける瞬間が一番最高でございますね。いいよ、出たかな。よし。今日紹介するスニーカー、こちら、ジョーダン6。ディファイニングモーメントパック、訳して DMP ということで、パックじゃないんだけど、ディファイニングモーメントパックって、名前がついちゃってるんですけども、そうでね、本当にキーホルダーついて、さっきね、俺履いたんでね、だからキーホルダーがどっかにあるはずなんだけど、キーホルダーが、消えちゃった。ちゃんとね、前回発売された時と同じようにね、忠実に再現されてると思うんですけども、ちょっと細かいとこ見ていきたいと思います。はい。箱はね、前回とは違う。前回この、キンキラキンの箱で2足パックで、2006年に出てるんですね。引き出し式だったかな、確かね。開いて観音開きかな。で、2006年に出てますね、これ。で、待望の14年後の復刻ということでですね。パックって言ってるんですけども、パックじゃなくて1足で販売ということで、こちら、ボンという。はい。そして、前回も付いてたキーホルダー、ボンということで、いいですね、これ。はい。この感じね。よいしょ。ういー。ということで、よいしょ、よいしょ。はい、ジョーダン6の黒金ですね。はい。めちゃくちゃかっこいいです。やっぱ金はかっこいいですね、本当に。うん。いい感じですね。そうですね。強いて、基本的にブラックインフラレッドとか、ブラックインフラレッドかな、の金バージョンって感じですかね。ゴールドということで。じゃあ、このディファイニングモーメントパックっていうのは何なのかっていう話なんですけども、さっきも言ったように2006年に出てて2足パックで、それがジョーダン6の黒金とジョーダン11のコーンコールドだけど、ジャンプマンが金になってるっていうので2足パックで出てます。じゃあそれは何なのかっていう話なんですけども、ディファイニングモーメントパック、はい、ジョーダンの少年場の勝負強さを表した、2足と言われております。なぜ6と11なのかっていう話なんですけども、初めてジョーダンが優勝した時に履いてたのは6。そうですね。そこから3ピートしてます。で、1回引退してまた復活するんですけども、その時ジョーダン手履いてたけど気に食わない。で、その時は負けたと、オールランドマジック2と。で、次のジョーダン11が72勝10敗、伝説的な勝率をかまして、優勝したんですね。だから一回引退して、またその引退した後に初めて優勝した時に履いてたのが11。はい。その、少年場の強さって、初めて優勝した時と、引退して、また初めて優勝した時の、履いてた靴を、2足にして、ジョーダンの少年場の強さを表した2足というふうに言われております。ディファイニングモーメント。はい。で、DMP とか、BMP とか結構ね、ジョーダンっていろいろ出すんですけども、ここにあるのが、これもディファイニングモーメントパックの13、14になりますね。これも確かね、白金と黒金で、13と14の白金、黒金になってて、BMP はなんかね、ビギニングモーメントパックって言ってて、ジョーダン1のセットだったり、ジョーダン5のセットだったりとかして、あるんですけども、DMP の方が僕のイメージ、人気があるのかなって感じがしますね。ジョーダン5のセット人気あったかな。で、昔は結構バラ売りとかしてたんですけども、今回はちゃんと、2足セットじゃなくバラで売ったっていう話なんですけども、ここからが衝撃事実です。衝撃事実。やばいですよ。ジョーダン11の話になるんですけども、ジョーダン11って1年に1回しか出ないじゃないですか。12月に、ジョーダンからのクリスマスプレゼントってことで、12月に出るんですけども、今年のジョーダン11のリーク画像が上がったんですよ。なんだと思います？ジョーダン11今年。多分、リーク画像上がったところで、それが確実に出るかどうかちょっとわかんないですけど、もしこれが本当だったらもう衝撃、もうやってらんね、やってらんなくはないか。っていうね、簡単に言ったらジョーダン11、コンコルドなんです。コンコルドってちょっと前に出たじゃないですかって話じゃないですか。そう、出てるんですよ、コンコルドは。ただ、
金仕様になってるんですよ。コンコルドの横のジャンプマンが金になってるんですよ。金っていうことどういうことじゃん、どういうことかというと、はい、ディファイニングモーメントパックのジョーダン11の、まあ、金バージョンが今年の12月に出るっていう予想があるんですね。え、だったらさ2足で出そうよ。あのね、スペシャルボックスでさ、欲しいじゃない。で、まあ5万、まあこれが2万3000円だから、まあ4万、まあ5万近くしちゃうのかな。まあそれでもやっぱそのスペシャルボックスで買った方がなんかちょっとコレクターというか、まあマニアにはちょっと嬉しいわけなんですよ。でそれが今年の11日にどうやら出るっぽいということで、コンコルドの DMP かと思ってね、本当に2足で発売してほしかったなって話はありますね。ちょっとね、マジかで言ったら、あとね、まあ最近のナイキがちょっとロンチっていうか、まあ発売日がちょっとずつ遅れてるじゃないですか。やっぱそれは今の情勢的になって、まあとうとうナイキもちょっと気づいたみたいなんですよ。何を気づいたかっていうと、今スニーカーを販売してる場合じゃねえと、それリリースしてる場合じゃねえと。やっぱりみんな世界中にスニーカー好きがたくさんいるわけで、でリリースしたら、まあ今並びはできないですけど、まあ並んじゃったりとか、あとお金を使うじゃないですか。当たり前なんですけども、まあ今そういう時じゃないじゃないですか。お金よりも節約ってことで、ナイキがとうとうそういうところで気づいたっぽくて、全てのスニーカーの、まあ、リリースが遅れてるらしいんですよ。まあ言ったら、あのここで紹介したほぼシカゴみたいなのも、まあ、6月に流れ込みましたし、で、あのほぼディオールみたいなのも、4月じゃねえ、5月に流れ込みましたよね。だからそれ本当に5月に発売されるのかどうかもちょっとわからないし、まあちょっとずつどんどんずれてってるみたいなんで、これずれて、まあこの世の中が落ち着いたら、もしかしたらですね、マジで毎週のようにバカって、まあスニーカーがやべえのがどんどん出る可能性があるかも知れないっていう話なんですね。まあとにかくね、 DMP はかっこいいですよ。でこの6で気をつけなきゃいけないのは、ここのまあこうなんですかね、取っ手というか、このストラなんかあるんですけど、これってね結構折れやすいんで、皆さん気をつけてくださいね。ほんとここ折れやすいんで、で、あ、そう DMP の23ってこれありますね。ジャンプ刺繍の後ろにね、23って、まあ、スペシャル仕様ですね。一回履いたからちょっとだけ汚れてますね。はい。で、あ、そう、いろいろ言わなきゃいけなかったんだけど、まあ、ヌバックって感じなんですけど、普通の6、ここね、こんな柔らかくないんですよ。言うの忘れてた。これ、超柔らかくて、え、こんな柔らかかったっけな、6って思って、他の6を触ったんですよ。したら、やっぱりここ、そんなに柔らかくなくて、あ、なんかちょっとなんかこれだと偽物なのかなって思っちゃうぐらいの柔らかさかなって感じがします。はい。まあね、6は、まあ、ジョーダン6のヒストリーオブジョーダン6みたいな動画も出してますんで、ぜひそちらを見ていただけたらなと思います。じゃあ最後に一言ね、これね、23の刺繍が入ってますね。ここ20、黒か黒だからわかんないかな、23と。でこちらは、まあ、MJ ということでですね。はい。いかがだったでしょうか。今日の動画が良ければグッドボタン、そしてチャンネル登録の方よろしくお願いいたします。また次回の動画でお会いしましょう。 See you next game!